皆さんこんにちは、もみけんです。今日はデイキャンプに来ているんですけど、前回の動画でスキレットをきれいにしたんで、スキレットでお肉をやっていきたいと思います。で、先に火起こしの方を始めたいと思うんで、先に火起こしをします。今日はそのね、大きい焚き火台でやらずにプロストーブの方でやっていきたいと思います。